あれ、俺仲間外れになってるんだが。くそ。あれ、もしかして、おい、いないぞ。キャー、え、キャーって、待って待って待って、もしかしてこれは、え、嘘だろ。あ、なんだ、魔物か。びっくりした。キャーって言ったらそっちのあれキャーかと思った。やば。うわ、こいつ。おお。魔物だ。ふう、やれやれ、逃げたか。どうなの、チカちゃん、大丈夫？いや、すまない。わしとしたことは、言わして。なぜ、うん。無理しちゃダメよ。いや、ベレッタ様をお呼びしていくわ。あなたは大丈夫？キーファー。ああ、このくらい、なんでもないさ。それはお父さんのことを早く。ええ、助けてくれてありがとう。すぐ戻るわ。あ、なんだよトミック、そこにいたのか。お前何をしていたんだこんなところで。いや違うんだ。いや、ま、参ってよ。ザコとはいえ魔物がここに入ってくるなんて。さあと、さっきふと目を覚ましたらテントの中にライラさんがいないから外を出てみたんで、そしたらそこに彼女がいてだりして二人で肩話したんだけどさ、言いない比べから襲ってきて、俺が戦ってたダーツさんも来てくれたんだけど、こう背後からこっそりやってきたもう一匹をダーツさんの不意に疲れちゃって、お前がグーグー寝てる間俺結構大変だったんだぜ。ごめんな。ベレッツ様、どうでしょうか、お父さんの怪我治りますかね。ふーむ、ちょっとお待ち。おお、呪文のような、おお、すげえ。おやおや、これは別状はないけど、とりあえず昨日の手当てはしたくけど、もう 2,3 日は休んだ方がよかろうね。今明日は神の祭壇の出発の日でさ、じゃあここに残るよ。ええー、仕方あるまい、お前もお父さんについていておやり。神の祭壇の道中はジャンの魔除けのトゥーラーでなんとかしのげるでしょう。お前たち二人だけはここに残しておくんだ。あ、それなら俺もここに残りますよ。キーファー、まさかお前ライラーとお前ピーみたいな。いや、キーファー殿、先ほどはよくライラーたちを助けてくださりましたね。それに免じてライラーをあげる。うっそー。あ、え、俺たち魔物との戦い慣れてるし、神の祭壇のトミックたちはどうこう。いや、なんでお前人に押し付けて。お前、わかった、お前ライラと二人でイチャイチャしとけよ。チュッチュチュッチュ。神の祭壇、あ、もちろん行くぜキーファー。じゃあその間お前はライラと子作りでもしてな。というわけで、ですから俺はここに残って明日出発する皆さんにトミック3人まで同行します。大変心強い。本来なら一族以外の方に甘えるわけにはいきませんが、しかし明日からの旅はこの世界の運命を左右する。なるほど、よし、さあライダーやダーツを族長のテントまで運びましょうみたいなね。はい、ベレッタ様みたいな。お、キーファー、そしてキーファーはライダーたちとテントに残り、テントで何をしているか分かんないが、トミックたちと皆と神の祭壇に出発することになった。トミックたちは再び、なるほどっていう感じの実況なんだけど、どうかな、モルさん。あ、本当に。ではライラや、先に出発するからダーツのこと頼んだよ。はい、ベレッタ様、血の具合が良くなって私の使いに従われられるので、キーファ殿、ライラとのライラたちのことくれぐれもお願いします。任せて、その頭ライラに何するか分かんねえけど任せなさい。トミキたちも俺が行くまで頑張るよ。おい、キーファ頑張る。何を自分ばっかりかっこつけててさ、あんたもヘマしないライラさんちに守んねよ。ほっほっほ、仲間がいるというのは良いものですな。ではトミック殿、出発いたしましょう。そうだな、タムチーン。ふぅ、いやー、しかしイチャイチャするっていいね。そうだな、もちろん。族長様、俺もやっぱりここに残ります。よそ者にライラーを任せるなんて。確かにな、あのキーファーライラーとあれをするつもりだった。わがままに言うじゃない。そうだ、エッチだ。じゃあいいよ、お前がいなくてライガーの焼けのトゥーラーを奏でるんじゃ。神の祭壇に急ぎ、向かうことがどれほど大切か分からぬはあるまい。それは、はあはあ、族長様、選抜隊はもう馬車で出発しました。そうか、では我々も出発中。いや、トミックのおみくじしいところをお見せしましたの。神の祭壇、西の山脈を越えた向こうの泉、道中よろしくお願いします。我らユバールドとも馬車で住み、西の山脈の中で休憩を取る予定です。もしくは山脈の途中のテントで落ち合いましょう。では出発する方の皆さんも道中を気をつけて。
なんか馬がいるっていうね。これはね、ブルルルルってね、馬、人。いや、お疲れ様です。あなたたちが魔物と戦ってるおかげで。なるほど。でもね、残念ながらね、君たちの方が早かったんだよ。明日はいよいよ神の祭壇の、おー。なるほど。ほうほう、じじ殿。おー、ドミック殿。魔除けのトゥーラなしにここまで、これ、いやいや、基本的にあれだから変な腐ったやつとしか戦ってないからな。うん。で、ね。お祈りをする。いや、お祈りはまだいいな。じゃあね、おばさん。お、素早さん種。これはいいぞ。これがね、メタルのね。ライラたちも今頃は出発。なるほど。ジャンがね、随分したけど。ジャン、本当にライラが好きなんだね。自分の体に精霊様の技が。なるほど。それは多分あれだ。ジャンに虐待されてるんだ。DV だ、DV。ドメスティックバイオレンス。シードレスさんが起きてしまいました。参道を歩いていて、とてもお疲れなんですね。なるほど。もちろんだ。ゆっくりお休みなさい。確かにな。あれだ、マリベル、一緒に寝るか、みたいな。あらやらやらら、みたいなね。おい、おい、せっかく二人なんだ。お、なんだ？お？お？おっぱかんなんスタイル。さっそ、テントをみんな片付けたし、よし、俺らも出発、オッケー。一気に、山の、なるほど。俺らも再び出発ってことだな。そうだな。出発だな。はい。ということでね。うわー、何もなくなった。すげえ、山脈がなくなったってことでね。あの人たち片付けるの早いっていうね。はい。絶対アンチが来て、お、なんか神の祭壇の、お、いや、ここまで来れました。なるほど。ほうほうほう。なるほど。見てくれよ、この湖を。神の祭壇はこれ、なるほどね。おー、じゃああの祭壇まで行くってことか。なるほど、任せな。おい、マリベル。今ちょうど俺と、お前とガバの3人だ。でもガバは子供だからな。3P ができねえんだ。はーい。っていうね。お、申し訳、なるほど。なるほどね。先祖代々っていうね。なるほど。俺もご先祖様に会いたいっていうね。おー、トミックとの道中をお疲れ様でしたの。我々が神の封印解くために必要な2つの神器はなんとか洞窟のではなく、最大の名もいいや。はーい。今皆が集まって祭壇へ行く方法を考えております。じゃあところでわしからできることはありますかの、ないの、あるの、あれだ、ね、とりあえずね、セーブをしておくとね、まさかの実況中にセーブをしちゃうまさかの実況中にセーブをしちゃうというね感じですね。いい、まあね、せっかくなんでね、何かあったら怖いんでね、電池切れるとかね。うん、なるほど。でね、はい、おお、大地の波。なるほど。お、テントで休んでくれということでね。テントでしっかりと休みましょう。お、女の子いるね。4P か。おお、オッケー。ゆっくり休もうぜ。誰で。あ、4人でな。4P ってことですね。ザ 4P みたいな。うん。ミスター 4P。ミスター 4P って呼んでくれ。うん。絶対批判コメント来るな、これ。まあ、批判コメントが、お、なんか、まさか、ジャンカー、ジャンカー。焼肉乗ったれ。みたいな。やっと お目覚めかい。湖の水を引くのに必要なものが分かったから洞窟で出発してて。何でもこの大地の鈴で洞窟の多くの仕掛けを動くらしい。この鈴は我々ユバールに伝わるもの、一族以外のものが鳴らすことはできない。だから洞窟の中で。なるほど。オッケー、出発しようか。おお、いらねえもんがついてきたな。あのな、言っとくけどな、マリベル、お前あれだな、知ってるか、お前 4P って言ってもな、男3人、女1人は本当に見苦しいぞ。うん。じゃあ、行くぜ。行くぞ。行きますか。行くぜ。みたいなね。どうも、俺さん。こういう実況なかなか面白いだろう。ただ、下品か。
確かにな、逆にね。オッケー、じゃあ行くぜ。んじゃん、でも本人がライラ一筋って言うんじゃ関係ないわよね。大丈夫だ、関係なくはない。